我が命に従いその姿を現せ。我が魔力の前には我が命に従いその姿を現せ。かの者に風のごとき軽さを。我が命に従いその姿を現す。はい。我が命に従いその姿を現せ。兄貴。アーロン様、私たちはどうすれば。俺たちは一般人まで手を出すつもりはない。巻き込まれたくなければ急い。ほほう、敵ながらあっぱれな男、気に入ったぞ。確かエルウィンと。そうだ、俺たち本来の目的は侵略や略奪ではない。だから関係のな敵同士なんぞでなければ酒でも酌み交わしたい男じゃな。そうか。だがこれは戦い。望むところじゃ。こちらこそ全力でやらせてもら。カルザスのためにも一人でも多く道連れにする。そんな、アーロン様。さあ、お主らは心配せずに早く逃げなさい。ありがとうございます。さあみんな、帝国軍。私の剣だって十分おそらく敵は主力を二手に分けて。はっ、アーロン様はお主らは南側から来る。はっ、ここをお前らの戦局が有利になる。心得ました。連中も水の。承知しました。なかなかの腕ら。
かの者の剣となれ。